皆様、アロハそうね、アロハでたっぷりとホラーミュージックと、そして素敵なフラワーに楽しんでいただければと思います。まずは私のステージということで、お届けしていきたいと思います。1曲目ですね、後藤さん先生主催のフラスタジオケアヌエルへの皆様です。お送りする曲はカヒナのオープナー。
少しエアミューレイの皆さんによるハーフナのオープナーをお届けしました。ありがとう